どうもこんにちは、荻野です。今日もですね、シニアの方に向けて100歳からでも確実に筋力が身について転倒予防に直結する、そんなトレーニング方法をお伝えします。今日はですね、股関節の付け根の筋トレをお伝えします。皆さんは健康のためにウォーキングをしている方いらっしゃいますか？実はですね、歩いてる時はこの股関節に自分の体重の3倍負荷がかかってしまっています。ジョギングに関しては4倍から5倍負荷がかかっているので、しっかりとこの股関節の筋肉を鍛えてあげないと、歩いてるだけで健康のために歩いてるつもりがどんどん負荷がかかって痛みにつながってしまいます。ひどい人だと変形性股関節症とか大きい怪我にもつながってしまいますので、ぜひですね、この股関節のトレーニング、これ今日お伝えしますので実践してみてください。最後にですね、なんでこれが股関節にとても良くて転倒予防につながるのか、その説明を詳しくしていきますので、興味ある方は最後までご覧になってください。ではですね、股関節を強くする運動というのは、こうひねる運動をしていきます。でこのひねる運動を座りながら簡単にやるためには、まずじゃあ僕から見て右からいきます。右足のかかとを反対の足の膝にぶつけるように持ち上げてください。わかりますか？かかとを膝にぶつけるように持ち上げる。そうするとですね、こういうひねる運動が加わりますので、これでまずはひねる運動を鍛えていきます。そしてですね、もう一個ひねる運動はこちら、内側にひねる運動と外側にひねる運動があるんですけど、もう一つは外側にひねる運動、これはですね、自分の右のお膝を反対のお膝にコツンと上からぶつけるようなイメージで動かしていただくと、外にひねる運動になります。最初はですね、内側にひねる運動からいきましょう。はい、ではですね、かかとをお膝にぶつけるように10回いきますよ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と。はい、ありがとうございます。では続けていきます。今度は外側に足を持っていくようにひねります。でですね、こちら足を持ち上げて上からこうぶつけるようにいきますよ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、ありがとうございます。ちょっと一回ストップしますね。今ですね、お膝とお膝をぶつけるような動きをやっていただいたときに、人によってはですね、股関節硬すぎてこうぶつかんない方、なかなか届いてくれない方いらっしゃると思うんですけど、これはですね、届かせる、ぶつけることが目的ではなく、あくまでもこういうひねる動きさえ入ってくれてればいいので、無理してこうぶつけに行こうとしなくていいです。当たらないまで本当に近づけばいいですから。ではそれを念頭に踏まえて、今度反対の足やっていきましょう。反対のまずはかかとと膝をぶつける運動からいきましょう。では準備はよろしいでしょうか。いきます。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、ありがとうございます。では今度は膝と膝をぶつけるような動きですね。先ほど言ったように、無理してぶつけようとしないでくださいね。自分なりに近づけよう、そしてひねろう、それを意識してやっていきます。ではいきますよ。せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、ありがとうございます。ではなんでこれ強くなるか、どうしてこれやっておかないといけないのか、それをですね、今からご説明しますので、ご興味ある方はこのまま見てください。はい、ではですね、先ほどもお伝えしたように、このひねる運動というのが
関節を強くしてくれるわけなんですけど、それはですね、このひねる運動は骨盤とこの大腿骨、足の骨ですね、これをつなぎ止めてくれて、そして保護してくれる役割があります。なので歩いて足をついた時のその衝撃をこの筋肉が分散して衝撃を和らげてくれる、そんな役割がありますので、このひねる筋肉しっかり鍛えておかないと、どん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 衝撃がこの骨盤のこの股関節の付け根にどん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 来てしまって、そして股関節を痛めてしまうわけなんですね。なのでこのひねる運動をしっかり行っていないと、ランニングやウォーキングをすることで痛みにつながってしまいます。せっかく健康のために将来のために行っていることが、それがですね、悪い影響を及ぼしてしまっているというのはとってももったいないです。なのでしっかりとこのひねる運動の基礎を作ってから、ランニングやウォーキングをしていただきたいと思います。このひねる運動が日常生活であんまり使われない運動なんですよ。実際にですね、まあ、立ったり座ったりすれば膝の筋肉は勝手に鍛えられる、ね、歩いていればもちろん足腰全体は鍛えられるんですけど、これどうですか、ひねるこんな運動って日常でやったことありますか、むしろ覚えありますかね、こういうことやって生活を送ってますと、そんな方いないと思うんですね。なのでこのひねる運動というのは日常じゃあまり鍛えられないから、知らぬ間に筋力が落ちてしまっているんですね。なのでこれは自ら意識して鍛えるしかない運動になりますから、ぜひ皆さん今日これをきっかけにこの運動を取り入れていただいて、そして本当の基礎を作ってから健康のために運動やらスポーツやら、ね、自分の好きなトレーニングを行ってください。はい、ではですね、このように日常じゃできないこのひねる運動が股関節を守ってくれる大事な筋肉だというのが分かっていただけたと思います。では今日ですね、これで終わりたいと思いますので、いいですか、皆さんぜひもう今日からこの運動をやってください。はい、ではありがとうございます。またよろしくお願いします。